どうも、ナレーションを頼まれた名字です。今回は簡単に作れる、ズボラない食を作っていきましょう。まずは食パン2枚を4等分に切り、トースターでこんがりと焼きましょう。本当はバケットがいいのですが、なかったので今回食パンにします。サバの水煮缶を用意して、中の水を捨て、サバが浸るくらいまで、オリーブオイルを注ぎましょう。次に、ニンニク1かけをみじん切り。種を抜いた唐辛子1本を細めの輪切りにしてサバ缶に入れましょう。めんどくさいよって人は、ニンニクチューブと一味唐辛子でも問題ないです。缶をごとくのように直置きし、煮込んでいきます。煮込み終わったら、焼いたパンを適当に並べて、適当に盛り付けたら完成です。